の MVP が決まった瞬間、マミコ夫人がグータッチ MVP 受賞シーンにネット騒然。ドジャース大谷翔平投手がマミコ夫人を伴っての MVP 受賞シーンにネット騒然だ。大谷は日本時間22日、ナ・リーグの最優秀選手 MVP を満票で受賞した。ドジャースチームメイトのシーカーショー投手が受賞をアナウンスした瞬間、ソファーに並んで座った大谷夫妻は笑顔に。大谷はマミコ夫人とグータッチで祝った。これにネット上ではマミコさんとデコちゃんも一緒やったね、嬉しい。こんなにゆっくりマミコさん見れたの初じゃない？マミコさんとのグータッチが尊すぎる。マミコ夫人になりたい。大谷さん、マミコさんご夫婦すんごい正統派で素晴らしいがすぎる。マミコさん美人すぎてぶっ倒れそうなどと大谷夫妻への声が続々と上がっていた。顔そっくりで草。男は母親の影がある人を好きになるよな。似すぎて夫婦というより兄弟。日本人はハグする習慣ないからなんだかよそよそしいな。グーじゃなくてキスしろよ。グータッチの写真いいな。マミコさんの包容力がすごくて大谷が甘えん坊に見える。見るたびに可愛くなってるな。背が高いのはやっぱ正義よな。素直に可愛いと思うは羨ましい。結婚してお互い人気が増してるんだから最高の結婚だよ。容姿がいいだけの女なら他にいくらでも選べたろうが、大谷はそれ以上のものをマミコに見つけたわけやからね。満票 MVP おめでとうやった。マミコの指は高そうやな。野球知らんがなんとなく見たが、ガチで兄弟かと思ったわ。大谷は女子アナやアイドルに流されない審美眼が称えられてるんだよ。審美眼のない奴には理解できなかろうが、ハグじゃなくてグータッチ所作が完璧すぎて恐ろしいなこの夫婦。わら、感情出して大喜びするのではなく、そっとグータッチというのがいいね。あんな習慣ないのに無理やりやってるのが悲しい。野球とバスケの選手だから普通にあるだろう。本当に良いお相手を見つけたと思う。さすが大谷さん。